なんて1号いらないの。いや、いったな。トマトない。いただきます。どんな感じ？おいしいおいしい。実食。うん。バエリアって呼んでいいね。バエリアって呼んでいいね。うん。おいしいおいしい。ダメ？ちょっと焼いた方がいいね。ちょっと赤いのがいいから。深いな。失敗。意外と鶏って焼けないよね。うんうん。そうなの？大丈夫？お、いいじゃん。はい。うん。うまっ。オレガノとなんだっけ？オレガノと塩コショウで。オレガノとローズマリーと。ローズマリーか。覚えてた。こどんな味するかな。どんな味するかだけ飲まして。ういい。なんかね、これの種類がいっぱいあったの。可愛いじゃん、鹿の。おしおしなのかなって。でもチリのワインって美味しいからね。安かったんですよ。500いくらだ。カクテルみたい。うん。ね。でも調子くれず飲むと。
気持ち悪い。気持ち悪くなるのが嫌なの。てかやっぱ俺味音痴だな。何飲んでもうめえや。度数がついてない。いやなんかこうワインを飲んでるっていう自分に酔ってるよね。ただのバカじゃん。あ、俺ワインをたしなんでるな。ほら、感じちいさんとお母さんがよく美味しいとかこれどうのこうのとかって言ってるじゃん。うん、本当かどうだかわかんねえあの二人だってお前だから俺の親とい妹だよだって